その腕、盗賊にしておくには惜しい。もう一度、剣士として陛下に尽くさないか。あのパーディ三世にか。死んでもごめんだ。当時、俺たちの隊は戦果を上げ国へ帰還した。ところが出迎えた王への隊長の態度が良くなかった。一瞬王と目を合わせちまったのさ。勝利の高揚からか頭を垂れるのが少し遅れた。それだけで隊長は斬首された。部下は皆国を追われ、この通りだ。知ってるだろ、そういう王だ。さあやれ。殺さねえと次も襲うぞ。地獄で見てやる、あの王の末路をな。急ぎましょう。わかりました。姉さん。おめでとう、姉さん。
リカ様。王の御前です。お召し物お買いに。ごめんね、急ぎのようなの。陛下、お話があります。申してみ。次の戦を行うのは早計かと存じます。リーベン王国が5つの小国を滅ぼしたと報が入りました。かの国とは不可侵条約を結んだとはいえ、かつては敵国。今西方異民族を攻めれば攻撃されるかもしれません。それに戦が続き、兵たちも疲弊しています。数日ほど休息を与えてはいかがでしょうか。おお、なるほど。そうかそうか。エリカ、世に立てつくというのか。そんなことは。最初、剣を取って参れ。お父様。もう少し利口だと思って。娘の血を見るのは心が痛い。レブラン、娘が赤子の頃からしつけさせてきた。学問に権威教養全てを任せた。その通りでございます。つまり娘の過ちは非行の引きと言えるな。レブラント、非行は王女の教育を誤った。重罪だ。ひざまずき。レブラントに罪はありません。すべては私の過ち。私が愚かでした。今後一切の進言はいたしません。お許しを。陛下。不問としよう。マナ娘に免じて。エリカ様。
ありがとう。誇り高きエドラスの兵よ、命を賭しこの獅子に続け。エドラスの誇りを胸に。出発だ。おお、王国軍の凱旋だ。勝利だ、勝利だ。マフレズ、無事だったのね。エリカ様、私は式連歌の花に何と誓いましたか。そうね、信じていたわ。この国の英雄よ、どうか私たちをお導きください。マフレス様、マフレズよ、よく帰った。見事だ、その獅子のごとき強さ、我が国の宝ぞ。ありがたきお言葉。さあ息子よ、父を抱きしめてくれ。陛下、喜んで。マフレス様、オスワルドよ、お前には強き志と民を思う優しさがある。すなわち指導者の才じゃ。私は長くはない。お前が国を導いてくれ。パーディスの名に誓って。オスワルド、エドラスの光よ。何者だ。富に飢え私腹を肥やす王か。権力や名声を欲し虚勢を張る王か。世は全てを支配せし王だ。
他の何者にもあらず、よこそがふさわしい。オルステラを滑る玉座に